ビタミンパラダイスでランチをいただきます。じゃじゃーん、カツカレーでございます。うまそうっすね。もう一つは日替わりランチで日替わりランチ。がっつりお腹いっぱいになりそうです。それではお昼ご飯食べて午後からも頑張ります。頑張ります。バイキン。